静岡県静岡市清水区伊佐布にある伊佐布の滝。古くは北滝と呼ばれていました。県道75号線を上伊佐布まで進み、一ノ瀬橋を渡り、約 1km。入り口に標識があります。高さ約10メートル。幅約2メートルの滝で、市内では最大規模のものになります。江戸時代後期、山梨当選により、峰流が天に昇っていくかのように、滝が天から落ちる様は、周囲の自然とも調和し、豪快な景観を見せています。